はい、どうもこんばんは、翼です。はい、皆さん聞こえますでしょうか？お茶ありがとうございます。お茶くださってことは、まあ聞こえてるんだよね。うん、聞こえてるんだな。うん、聞こえてるとしよう。はい。はい、ということで、今日はですね、前からね、ちょっと気になってたゲーム、ギフトっていうゲームなんですけどね、以前、初めてゲーム実況した時にやったやつなんだけど、呪詛っていうゲームの、まあ、開発チームらしいんだけど、レビューとか見てたらさ、まあ、5つ星が結構多いんだけど、結構こういうさ、レビューとかあってさ、なんか5と1が極端に多いとかってさ、ダメなやつって聞くんだけど、まあ、結構バランスよくついててね、まあ、面白いゲームなんじゃないかなっていうことで、まあ、のんびりやっていこうと思います。このゲームには恐怖演出やグロテスクな表現が含まれています。このゲームは音を出してのプレイを強く推奨しています。ヘッドホンを装着してお楽しみください。2006年2月14日。今日はバレンタインデー、季節外れでいいところなんですけれども。はい。明日には投げ売りされるチョコが最も輝く。この日早い。一緒に過ごすゴビがいない僕にはどうでもいいイベントだ。まあ、なんでね、これが主人公か。今までずっと女っ気など、かけらもない生き方をしてきたけど、女に興味がないわけではもちろんない。いつも同じ通学電車にいる他校の女性と白井美沙。彼女と初めて目が合ったあの日からずっと一途な思いを寄せている。卒業し大学へ進むのは出会うことも楽なんだと思うと少し寂しく感じる。その思いが僕に行動をさせた。なんか怖いことするんじゃないの？生まれて初めての告白。それも今日、聖なるバレンタインデーの日。当然、断られると思っていた僕の耳に予想外の答えが返ってきた。嬉しい。私もあなたの目が気になってた。目。でも付き合うのは私のわがまま聞いてくれる彼じゃないと無理。私、付き合い出すとどうしても欲しくてしょうがなくなる。それでも私は嫌にならないのか。お付き合いしてもいいかな。おお。なるほど。ここで選択肢が来るんだ。欲しくってしょうがなく、僕の答え。これは多分ね、それは困るって押してみると、ね、バッドエンドに行くんと思うんだけどね。一回行ってみよう。そう、じゃあ無理。ごめんなさい。ああ、やっぱり、これはバッドエンドに行くんだね。なんかね、いくつか、エンドがあるらしいんだけど、これがまあダメな方のエンドなのかな。女性に対して全く免疫がない僕に欲しくてたまらなくなるという言葉には刺激が切なすぎる。童貞っぽいな。童貞なのか。何よりこんなうまいことは漫画かゲームの世界しかありえない。そう、ありえないんだ。これは罰ゲームなのでは。思い返せば昨日クラスメイトの田中がいつもニヤニヤと僕を見てた気がする。そうだ、そういえば僕はすね。なんかモテないのがわかる気がするな、この主人公は。いやー、めっちゃ早口で言ってそう。バッドエンディング1、妄想による結末。イベント消化率 1%。結果をシェアしますか、シェアしない。はい、タイトルに戻ります。まあ、これはモテないわな。モテないな。うん。で、新しいゲームを始めていきましょう。はい、みおちゃんちゃん、エレオノーラさん、いらっしゃい。今私はあなたに従うことができます。まあ、フォローできるってことなのかな。ありがとうございます。はい、じゃあ次進めていきましょう。スキップができるのね。一回見ると。いや、助かる助かる。あれ、スキップするとこんなとこまで行っちゃうんだね。これはダメだ。はい、新しいゲーム。はい、こっから進んでいこうか。あやねこちゃん、いらっしゃい。ゆっくりしててください。はい、2006年2月14日。今日はバレンタインデー。明日には投げ売りされるチョコが最も輝くことができる日。一緒に過ごす恋人がいない僕にはどうでもいいイベントだ。今までずっと女っ気などかけらもない生き方をしてきた。女に興味がないというわけではもちろんない。
いつも同じ通学電車にいる他校の女性と白井美沙。なんで名前知ってんだろうね。彼女と初めて目が合ったあの日からずっと一途の思いを寄せている。卒業し大学へ進めば出会うこともなくなるなと思うと寂しく感じる。その思いが僕に行動をくさせた。生まれて初めて告白、それも今日、聖なるバレンタインデーの日に。当然断られると思っていた僕の耳に予想外の答えが返ってきた。嬉しい、私もあなたの目が気になってた。でも付き合えない私のあるままを聞いてくれる彼じゃないと思う。私付き合い出すとどうしても欲しくなる、しょうがなくなるものがある。それでも私を嫌にならないならお付き合いしてもいいかな。ちょっとね、字幕が消えるのが早いんだよね、うん、はい、欲しくてしょうがなく、僕の答えはこの童貞っぽい彼がね、まあ、さっきそれは困ると、まあ、打ち切ってね、答えた結果は、まあ、バッドエンドに行きましたので、まあ、妄想エンドでしたね。はい、ここでもちろんという方を選択します。嬉しい、そうだ、今日は無理だけどよかったら来週私の家に来ない？せっかくのバレンタインでの出会い、私たちだけのバレンタインをしようよ。怖いなぁあなたには私をいろいろ知ってほしい、だから特別なギフトを用意してもらって。まあ女の子からね、この方のあれがちょっとドキドキしちゃうところもねあるんですけど、ザ・ギフト、うん、まあ、ここでタイトル画面に行くんだね。2006年2月22日さあ、ここが私の部屋よ。足元に気をつけてね。まだ目を開けちゃダメなのかい？まだダメ。今から私とゲームをするの。とても甘い、いい匂いがする。私が部屋から出たら数えるから、まだ目を閉じててね。おお。さあ、目を開けていいよ。私のこといっぱい知ってね。おお。お、手紙が置いてあるな。見てみよう。ほう。まあ、ここでちょっと脱出ゲームになっていくのね。あなたが私のことをどこまで本気か確かめるゲームを用意したよ。仕掛けを解いていけば私のことを少しずつ知ってもらえるはず。あなたには私の本当の私を知ってほしい。でも、もしこの部屋を途中で諦めるなら、部屋の扉を開けていつでも出て行っていいわ。その時は私への気持ちはなかったということ。悲しいけど、二度と会うことはないと思うが、どうか最後まで。うん、すごい駆け足で読んだけど、これは途中で消えたりはしないんだな。うん。なるほど。彼女を知るゲームか。なんだかワクワクしてきたぞ。微笑ましいな。ああ、これで脱出ゲームが始まるんだね。とりあえず、まあ、受賞の時と同じような要領だね。まあ、一個一個調べていく感じかな。ミュージンちゃんめっちゃめんどくさい女。ちげえね。いちいちめんどくさいな、これ、せっかく入れてもらったんだし、ちょっと一息入れようかな。おう。これさ、飲んだらなんか死ぬとかないよね。毒入りとか。まあ多分この手のゲームでよくあるのは、このコーヒーをね、飲み干したら一番下に何か入ってるか書いてあるか、そういう感じなんだろうな。コーヒーまで入れてくれるなんて、なんていい子なんだ。あれ、一息入れようかな。はい。ああ、はいってしても特に何も変わらないんだね。いい家にしてみようか。あ、何も起きない。これ後でフラグに繋がったりするのかな。あやの子ちゃん、そこしだったら笑います。これは笑う。そういうゲームじゃないよね、多分ね。はい。じゃあ、口紅が気になるよね。あ、でも口紅、あ、調べられるんだ。うん。あ、これは、まあ、前回の、あ、ちゃんと前回みたいにヒントもあるんだね。助かる助かる。まあ困ったらチートを使いましょう。はい。なるほどね。うんうんうん。手紙は今ここで。アイテムがここでいっぱい見れるんだね。ってことは今のアイテムでもないし、ああ、さっきの口紅がアップで見てから、うん。
次選べなくなってるんだね。あ、コインがあるね。コインを拾っていこう。このコインをね、貯めるとヒントがね、見れたりとかするんだけど、まあまだヒントはいいでしょう。意外とね、ここのヒントの中身を見なくてもね、このなんかこうヒントの中にこうずらっと並んでるこれを見るだけでもね、ちょっと正解が分かったりするんですけれど。可愛らしい目覚まし時計だ。可愛らしいね。ちょっと欲しいなこれ。欲しいな。ま、枕が2つ。これは童貞丸だし。いいじゃねえか、枕が2つぐらいあったって。お、下の方になんか隠してるやつがあるぞ。ここに彼女が寝てるのか。いい香りがする。嗅いでんじゃねえぞ。あー、下にあるなんかなんだ、倉庫じゃなくて金庫みたいなやつは調べられないんだね。うん、後で伏線だったりするのかな。あやのこちゃん、あ、呪詛と同じ制作会社なんですね。そうなんですよ。まあ、呪詛がね、なかなか面白かったので、まあ、こういったね、ちょっと別の路線のゲームもやってみたいなということで。テープレコーダーだ。カセットは入っていない。ほう。ってことは、どこかで。なるほどな。どこかでじゃあ出てくるんだろうな。カニバリズム、人間のタブー。なかなか個性的なものをお持ちですね。変わった本を読んでるんだな。リボン、破壊と再生。黒魔術の 1,2,3。1,2,3 なのか。ああ、なんか中途半端に空いたこの一行が、なんか一列が気になるね。おう。はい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 。なんかこの口紅を集めていく感じなのかな。最近、女子の間では密かに人気のぬこぬこのぬいぐるみだ。ぬこぬこね。ああ、コインゲット。本とかもきっと後へ出てくるんだろうな。はい。棚の中には特に何も。棚の上は綺麗に整理されている。うん。まあ、戻ってみよう。うん。あ、出た、謎解き。なるほどね。まあこれで番号を入れていくわけだ。はいはい。まあここでね、コインとか見るとヒントが見れるんですけど、まあそんなものに頼ったりはしません。うん、頼るんだけど。はい。まあここもなんか、あー、こっちはなんか色を選択していく感じなのか。ほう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 。偶然にも正解引いたらどうしよう。なるほどね。うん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 。まあこれで色を変えていくわけだ。はあ、ははあ。紙タバコちゃんいらっしゃい。ゆっくりしててください。ゴミ箱の中とかなんか出てくるのかな。中身は綺麗に片付けられている。おしゃれなゴミ箱ね。おしゃれなのかこれは。うん。ああ、扉があるね。でもこの扉、うん、調べても何も出てくるとかじゃないのか。みおちゃん、コルクボードとかに大体ヒントありますよね。うん、そうそうそう。まあとりあえずね、こういうのは一通り調べるだけ調べていこうか。いやー、脱出ゲーム苦手だからね。うん、皆さんのお力を借りながらのんびりとやっていこうと思います。カーテンの裏になんかいるとかないよね。亀田子ちゃん、タバコちゃん、ゲーム配信ですか。やはり、警部ありがとうございます。まあ最近ゲーム実況もやり始めましてですね。おー、カーテンが開いた。なんで気持ちのいい爽やかな日。まるで一朝を迎えたような。これ開いたりするのかな。開いたりはしないんだね。ベランダとか見たらなんか違いそうなもんだけど。これカーテン開けたり閉めたりしてるうちになんか出てくるとかないよな。特に何もないのか。まあでもね、なんか呪詛とかとはちょっと違って、前回のね、この制作会社が作った、まあ、呪詛っていうゲーム、以前プレイしたんですけど、まあ、呪詛と違って、なんかこう、あれだよね。そんなに霊的な何かじゃなさそうだよね。さっきからさ、気になってんだけど、この目何？この目何？
いや、怖いんだけど、普通に。わあ、あ、これ、あれじゃないか。呪詛のぬいぐるみ。このぬいぐるみ。どこかで見たな。どこだったかな。呪詛だよ。あやのこちゃん、あ、今数字書いてあった。うん、うん、え、数字、ああ。なるほどね。青が1の、黄色が2の、3が赤と。はいはいはい。まあ、てことは、これちょっと、うん、記憶力ないからメモしておこうね。うん。賢いからね。うん。賢くないからあれなんだけどね。うん。はい、じゃあ、3つしかないのが気になるな。まあ、でもこれでもいいのか。はい。ということは、これで、2個目のやつだね。開けていけばいいのか。1番目が青。2番目が黄色だね。で、3番目が赤。ということは、これは緑でいいのかな。というかあれだよね、3つしか分かってないもんね。これ違うのか。神タバコちゃん、翼くんがゲームも詳しいの初めて知った。全く詳しくございません。全く詳しくはございません。むしろわからないのにやってます。いやー、でもあれなのか、このヒントはちょっとあれなんだね。さっきのとは違うのか。まず1個目の謎を解いていかないといけないのか。なんか顔があったな今。もう一回確認しておこう。こっちが数字なんだね。ということはこの数字を一度解き明かしていかないといけないんだね。なるほど。なんだろうこれ。これは何でもないのか。なんか高そうなステレオ使ってんな。高くはないか。はい。まあ、ここが開くとかではないんだよね。お、なんだ。あ、なるほどね。カバーがネジで固定されている。ドライバーがいるパターンだ。うん。ドライバーがいるパティーンだね。うんうん。これ、後ろになんか映ったりしないのかな。最新の 4K テレビだ。羨ましいな。うん。2006年で 4K テレビ出てたかな。2006年って20年前で、20年前もいかないか、15年前に 4K とかあったかな。失礼。はい。お、シンプルなリモコンだ。なるほど、なるほど。ということは、あ、みおちんちゃん、チャンネルで映すんじゃないですか。おお、そうだよね。やっぱりこれ押したら、使うとかできるのかな。ああ、使えないんだ。ええ、ちゃん、これ大阪人だけかな。リモコン持つとチャンネルって言っちゃうよね。裏電池、ああ、そういうことなんだ。ということは電池が必要なんだね。ほう。リモコンの電池の色が、はあはあはあ。そうだよね。さっき気になったんだけど。でもこれって、明らかに揃えた感じするけど。ミュウチンちゃん分解であるから時計から取れるとかなんかじゃないですか。そうなんだよね。呪詛の時もね、そのパターン。お。なるほどね。赤、青、黄色。の3色の鍵穴が開いている。うん。この鍵を集めないといけないんだね。電気を消してあなたを食べたいって。おー、来た来た。大きな姿見だ。ほう。なんかこういうね、何姿見鏡っていうの結構ね、みんな持ってたりするけど。もっと詳細にポスターの場所を確認します。ん、どういうこと。はい、はい、そういうのいいから、そういうのいいから。うん、今こっちやってるからね。うん、
はい、あやのこちゃん、名古屋はリモコンですかね。地方によっても違うのかな。真っ赤なワンピースだ、きっと似合うんだろうな。おう。おう。それらしいやつがあるぞ。あれ、選べないな。条件満たさないと見れないのかな。明らかに怪しいんだけどね、この横のやつ。ああ、何もせずに脱出パターンがあるんだね。まあでもこれ、多分途中からやらされるからね、多分バッドエンドなの分かってるんだけど。ほう。釘が刺さっている。何か引っ掛けていたのかな。ああ、後でこれは使えるんだろうね。なるほど。同世代くらいのイケメンの写真だ。アイドルか何かかな。なんか古臭い写真だな。あ、こっちで見れるんだ。多分ね。こっちの角度で見たときにこの下のやつは見れるんだね。赤色したガラス玉だ。おうほうほう。ガラス玉。なんか割って使うのかな。ああ、でもこれは調べられないんだね。このなんか下にあるやつ気になるんだけどね。この辺に何かヒントはあるのだろうか。さっきね、本が一個、こう、隙間空いてたから、その本とかがあってもおかしくはないんだけど。うん。写真が男性の部分だけに切り抜かれている。まあ、隣に女でも写ってたのかな。写真の貼り方も独特だな。いろいろと変わった子みたいだ。お、口紅があった。三つ目だね。これ、口紅を集めていけばいいのかな。これで一通り見たのか。ここで一息ついたらまた変わるのかな。特に変化なしか。おしゃれなゴミ箱だ。中身はきれいに片付けられている。一度荷物を整理しましょうか。あ、このぬこぬこちゃんの時計を分解する。なるほど、なるほど。で、これとこれを合成させればいいのね。あ、そういうことか、そういうことか。はいはいはい。そういうことだね。でも分かってたよ、分かってたよ。最初から分かってた。うん。分かってた、分かってた。もう私ともあろう人がそんなこと分からないはずがないもんね。うん。で、これでテレビが見ろ。おぉ。露骨なヒント。今何時だよ。これ映る時間じゃないだろ。はい。なるほどね。じゃあさっきのは関係なかったんだね。赤。青、緑だね。なんかこう、呪詛に比べてちょっとだけイージーだよね。呪詛は結構難しい仕掛けがいっぱいあった印象なんだけど。はい、青、赤、うん、違うな。青、赤、黄色、緑だね。あれ、合ってたかな。メモ間違えたような気がするんだけど。逆だな。こっちが青。あ、黄色か。鍵が開いたね。で、これを開ければいいのか。ほう。特に何も入っていない、妙に高さのない引き出しなの。多分これ、何か板を入れてるんだよね。この仕掛けを解くために、何か持ち上げるようなものがいるんだね、きっとね。コインありがとうございます。ということで、自枠も続けてやっていこうと思います。まず、あれだね。ここの番号を解き明かしていかないといけないね。まあ、まだヒントには頼らなくていいだろう。うん。
一度持ち物をこう整理してみよう。ガラス玉。ガラス玉は何に使うんだろうね。赤い色したガラス玉だ。なんだこの画面、チャンネルを変えてもダメだ。おお、チャンネル変えれないんだ。多分さっきのやつを開けたら変わるんだろうな。お、カレンダー開ける。ゆうじちゃん、カレンダーなんか書いてるの何ですか？ああ、やっぱりカレンダーあれだよね。今日の日付にハートが開いてる。これって、ほんほんほん。2月20月。ふんふんふん。まあ、これも何かに関係あるんだよね。写真は特に選べずか。これもきっと何かに関係あるんだろうけどね。16日だけ×ついてないな。このね、コーヒーがちょっと気になるんだよね。そう、16日が暗号だとし、あ、そういうことか。2月の22日。違うな。そんな安直なわけないもんね。開くんかーい。開くんかーい。まあいいや。あ、これで磁石を手に入れるのね。マイバースデー。誕生日気づいてくれたんだ。私の誕生日は2月22日。にゃんにゃんにゃん、やかましいわ。猫の日だよ。覚えやすいから覚えてね。ああ、だからね、ぬこなんだね。ああ、なるほどね。ぬこぬこちゃんね。今日あなたが来てくれたことが私にとって最高のプレゼント。ほう。もう予定調和なのか、これは。それとも、あの男の子が声をかけてくれなくても、どうにかして、ここに連れてこようと思ってたってことなのかな。もっと私のことを知ってほしい。おぉ。可愛いんだけどね。可愛いんだけど、不気味だな。っていうことはだよ。ここで、多分磁石をね、使えばいいと思うんだ。おぉ。ほら見ろ。来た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 。来たね来たね。ってことはこれ持ち上がるよね。ライオンと僕。食われそうだけどな。ライオンと僕というタイトルの絵本だ。ほう。大好きなライオン。私はライオンのように堂々として頭も良くて力強い人が大好き。絶対違うじゃん。主人公絶対違うじゃん。童貞じゃん。あなたは私の作った仕掛けをすべて解くことができるかしら。知ってる？ライオンはメスの方が主に狩りをするらしいよ。私はあなたを襲っちゃうかも。いいねいいね。童貞心をくすぐる彼女だね。ミュージちゃんしんどい、なんかごめんなさい。のこちゃん開いちゃった。どこ開いた？いやちょっと安直だったね。いやまさかって思ったけど、結構今回イージーだね。いいね。あの、程よい難易度で。呪詛よりはいい。本はね、予想なんだけど、この、ここがね、ちょっと一個空いてるんだよね。ここに入るんじゃないかなと。入らないんだ。そうなんだね。ああ、入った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 。カニバリズム、人類のタブー、ライオン、僕、黒魔術の1、2、3。123でいいのかな ?123 なのかな。リボーン、破壊と再生。リボーン、破壊と再生が個人的に好きだな。いい感じに中二病入ってると思う。カリバリズム、人類のタブー、ライオントーク。全く共通項がわからん。
ニバリズム、ライオントーク、クロマジェットの1、2、3。とりあえず、この本が何か3つ目のこれに、あ、カタカナか。あれじゃないの。ってことは、この本の、カラクリだ。この本の頭文字、カラクリになってるから、多分これ、あ、あるじゃん、あるじゃん。お、いいね。今のところ順調。で、マイナスドライバーが出てきたということはだね。さっきの、この扉だね。あれ、押せない。ヘルプ、ヘルプ。扉が押せない。おい。あれ、こっちだっけ？あ、こっちだ。そりゃ押せねえよ。はい、これを使えばいいんだね。あ、紙読んでないね、そういえば。とりあえずこれを開けたら、また電池？何これ？何かをはめる穴のようだ。中を覗いてみますか。怖えな。怖いから一回後にしよう。呪詛の制作者の割にはあれだよね。なんか、脅かし要素みたいなのないよね。私の本の趣味気になるでしょ？もうさっき見たよ。ちょっとオカルトチックだけど、きっと興味を持ってくれると思う。まあ、カニバリズム言ってたもんな。趣味にも私にも。こういうマニアックな趣味が合うと深いところで繋がれた気がするの。だから嫌がらないでね。これさ、この主人公の童貞の、なんか、童貞くんの、なんか目玉とかさ、首とか欲しいみたいな、カニバリズム的なやつが、あれだったりするのかな。ここにね、貼ってるなんかこう、いろいろが気になるんだけど、特に調べられないね。まあ、黒魔術とかリボンとかね、言ってるくらいだから。ミューチェちゃん、グリーンベルの的な、まあ、職人族的なね。いや、でもそういう趣味の可能性もなくはないよな。一個気になるのがね、多分、三分の一くらいはもう進んだと思うんだけどね。この、まあ、三つの鍵が、まだわからないんだよね。うん。で、さっき、解き明かした、ここだね。ここが、電池なのかな？一回これを分解し、違う。よいしょ。これを分解して、あれ？あ、そうだね。この電池を使えばいいのかな？ああ、はまったね。で？あ、そうだ。あ、この電池を、ああ、片付けちゃったらダメだね。この電池を入れて、はい。で、この穴の中に何かを入れないといけないんだよね。あ、そうか。持ち物でガラス玉がある。これが、あ、はまるんだね。あれ。中を覗いてみますか。これはめた意味ってあるのかな？あ、なるほどね。ハートダイヤ。これは絶対さっきの扉に起因しているやつだよね。ミオチンちゃんガラス玉。おぉ、ナイスタイミング。ハート。これ多分順番覚えておけばいい感じだよね。ひし形。で、ハートだね。で、ひし形。で、ハートだ。よいしょ。っていうことは、さっきの引き出しがあれだよね。確か。そう。
この記号が書いてあったはずだから、だったら、ハッピーギフト。すごいすごいすごい。パチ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 。バカにしてんのか。あなたな、本当の私も理解して受け入れてくれるかも。一生懸命作った私の気持ち、受け取ってくれる？おぉ。ほう、新品のカセットテープだ。なるほど。これを聞けばいいんだね。これはチョコレート白井さんが僕のために。ほう、一回使うところ見てみようか。これってさ、多分なんだけど、この、なんか女の子的に、このチョコの中に針かなんか入ってそうだよね。一回分解してみようぜ。なるほどね。鍵か。なんだこれ、髪の毛。怖い怖い怖い。怖えよ。もうなんか想像通りの地雷女じゃないか。なるほどね。ってことは、さっきの、カセテープレコーダーとカセットテープだ。それにしても2006年でテープレコーダーって。まあ、合成してみよう。はい、テープレコーダー使うでいいのかな。何か聞けるわけじゃないんだね。あねこちゃん、手作りチョコは何が入ってるか分かんないですかね。いや、怖いよ。普通に怖えよ。っていうことは、この扉の謎はすべて解いたから、テープレコーダーは、一回いいとして、みゆちんちゃん、血とかじゃなくてよかったですね。まあ、血でも怖えけどな。てか、血も入ってそうだけどな。普通に血が入ってそうだけど。まあ、主成分として血が入ってそうだもんね。ということは、さっきの鍵だね。これを、さっきの鍵を使って、まず、これで多分開くだろうから。はい、開けていこう。厳重に何を隠しているんだろう、してるか。うるせえよ。あやのこちゃん、血だったら気づかなそう。まあ、ちょっと苦いかな、くらいだよね。ビターチョコなのかな、くらいの。はい。まだこれ結構こういう感じで一段一段続いていくんだね。ほんほんほん。テープには2月15日と書いてある。2月15日っつうと、あれだな、罰がついてた日だね。たかしくんでいいのかな。たかしくんのお耳。怖い怖い。2月15日晴れ。いつも気になっていたたかしくんを初めて部屋に呼んだ。たかしくんっていうのは、あれかな。前の被害者とかなのかな。たかしくんの柔らかな大きなお耳がとても可愛くて大好き。軟骨部を綺麗に残して話すのに少し手こずってちょっとだけ汚くなっちゃった。でも最初はこんなもんだよね。でもこれでいつでもお耳をハムハムできる。嬉しいな。ほう。まあ要は、体の一部を解体して、まあそばに取っておきたい、まあ性癖の方なんだね。うん。まあ、特殊性癖の方と付き合うのはちょっと難しいんじゃないかな。こういう童貞ばっかり狙ってるんだろうな、こういう女は。角男は騙されないもんね。これって耳？まあ耳だろうな。おう、赤色の鍵だ。おう。ということは、この、なるほどね。この鍵を入れれるわけなんだと思うんだけど、一個気になるのは、ここに番号が書いてるよね。だから、この番号通りに入れなかった場合、多分エンドが変わるんだね。エンドが変わるのか、バッドエンドなのか。どうなんだろう。まあ、とりあえず主人公が耳、ハムハムされるところは分かったとして、他の扉開けれるのかな？一個一個入ってるのか。青色の鍵だ。なるほどね。これ一個一個別々に開けていけるんだね。2月17、ということはこれ一個飛ばしてるね。あ、違うんだ。
あ、2月16日が確か空いてて、17日、18日が×がついてたんだね。2月17日、曇り時々晴れ。マナムくんのお花、とっても高くてずっと気になってた。これが理想のお花だと気づいたら欲しくてたまらなくなっちゃった。マナムくんたら顔から倒れるから少しお花が潰れちゃったよ。いい男が台無しだぞ。うっせえ。それでも高い花。マジ最高。そんなキャラだけマジ最高とか、マンジみたいなね。少しずつ食べれば私の花もちょっとは高くなるかな。期待しちゃうな。あー、なるほどね。あの、主人公は、目が気になってたって言われてたんだよね。だから目が狙われてるんだ。なんかこの女の子が、なんかこう、理想の顔を手に入れるためみたいな。パーツを集めてるんだね。あの、エクゾリアみたいな感じで。なるほどね。うん。ってことは、これ全部読んだよね。花、本物じゃないよな。これ全部同じ反応していくのか。ということはこの黄色の鍵を手に入れて、次読んでいこう。サトルくんのお口。やっぱりお口なんだね。コンティニューコインありがとうございます。この次の枠も続行していきます。2月18日土曜日雨。今日は雨、しかも土砂降り、最悪だ。サトシくんと待ち合わせを外でしたのは失敗だったな。制服がびちょびちょ。でも部屋に連れてくる口実ができて逆にラッキー。濡れたネクタイってギュッと締まって外れにくい。これもラッキー。サトルくんのツンとした昼口。今日から毎日いただきます。ああ、幸せ。なるほどね。で、下は鍵がかかって開かないんだ。はあ、はあ、はあ。ハイヒール、これも赤だ。うん。赤色がちょっとテーマになってるんだよね。はい。鍵を手に入れたので、これを順番に使っていけばいいんだね。で、この順番っていうのが、多分これなんだよね。だから、青、黄色、赤の順番で開けていけばいいわけだ。知らんけど。じゃあ、使っていくね。青、黄色、赤だね。これでいいのかな？電気を消してみよう。あれ？これで合ってるんだよね。ほ？お？ああ、これを、だから要は、なんだっけ、青、黄色、赤だっけ。青、黄色、赤だね。これを、青、黄色、赤にすればいいのかな。お、電気が消せる。いいね。後ろに立ってそうだもんな。これ、ブルーライトがなんか影響してたりするのかな。今のとこテープレコーダーをまだ使ってないんだよね、そういえば。どこで使うんだろう。暗くしてどうしてほしいっつってたんだっけ。一回電気つけるね。食べたいってマジで空気なのかよ。おお。その反応しか見せてくれないんだね。っていうわけで、暗くして、ちょっといろいろ見ていこうか。ブラックライトってつけられないんですか？さっき試してみたんだけどね、つけれないんだよね。どっか、あれなのかな？ボタンみたいなのはないよね。もうね、下の目が怖いもんね。もうなんかあの下にある目がもう怖いもんね、この真っ暗にして、真っ暗にして、ミュージンちゃん、本棚のとこスイッチあったと思うんで、けど、
あれだね、電気を消す、この画面を消すと何も選択できなくなるんだね。あ、チェルシーちゃんいらっしゃい、ゆっくりしていてください。もう中盤戦ですけれども。なるほどな。ってことは一回ブルーライトをよいしょ、お、ここ選べるんだ。なんだ、あ、これはドライバーだね。これでこれを外して、おお、本をずらすことができそうだ。じゃあこれをずらせば、なるほどね、なるほど。この電気をつけて消して、なんだこれはっていう時に全然違うとこ見てたわ。おおおおお、なんていうか特殊なアートだね。いや、うん、いい世界観だと思うよ。うん、いいと思う。まあ、うん、まあ、多分初期のディル・アングレイとか影響を受けてるんだろうね。うん、いいと思うよ。うん、まあ、そういう趣味否定しないから、うん、いいと思うんです。はい。まあ、やっぱりね、今時こうサブカル女子ね、うん、流行ってるからね。うん、まあでもこれ実際にやったら怖いよね。あ、つけたり消したりできるんだ。まあせっかくだからつけたままにしておこう。ほう、これ振り返ったらいるとかないよね。お、ここにも返り血飛んでんな。この返り血が何かあったりするのかな。不気味な音楽が鳴ってるね。ひとまずこれで終わりなのかな。一回電気をつけてみよう。エレノーラちゃん、こんにちは、ゆっくりしててください。あ、開かない、閉じ込められたの。ああ、さっきまで開いたのに出れなくなってるんだね。なるほどね。で、どこだっけ？あ、この扉ももう触れないようになってるんだね。ここに一個扉があるのが気になるんだけどね。で、ここから何をすればいいのか。何をすればいいんだ？なるほどね、さっきの不自然な切り方ってこういうことだったんだ。あ、キスマークある。このキスマーク集めていったら確かあれだよね、10個集めたらいいって書いてたもんね。どっかあるのかな。隠れミッキー的な隠れキスマークとかあるのかな。ここまでと、だってシャボン玉ないんだから。さ
そういうちょっと遊び心いらないんだよね。とりあえずこれは必須マークを全部集めればいいのかな。まだ回収してない必須マークが、今必須マーク何個あるんだろう。必須マークの数とか見れないのかな。とりあえず最終章までは来てるんだね。確かあともうちょっとだったと思うんだけど、血がついてる。おお、なるほどな。この鍵を使えばいいのか。なるほどな。唇はもう全部集めたのかな。とりあえず今回収できる分の口紅はもう全部見たんだね、多分ね。じゃあこれは電気を消して、あ、盲点で、この鍵を選択している状態で、これだね。この血のついたやつを鍵開いた。よし。お、コインゲット。最後のパーツ。2月22日、晴れ。今日は通学中ずーっと気になっていた彼が私の家にやってくる日。ああ、もう確定事項なんだ。ってことはこれが、童貞くんがですね、ナンパをしなくても、まあ、この子から誘いをかけて、家に招き入れる予定だったってことか。ほう。いつも私を見つめていた、あの綺麗な瞳がついに手に入る。私の誕生日にパーツが全て揃うなんて、こんなことあるエクゾディアか。まあ、4つ揃ったら勝つんだろうな。今夜は眠れそうにないよ。なるほどな。バールのようなものだ。このバールで瞳をくり抜くってことかな。カーテン開けた女の子立ってそうですね。童貞ちょろい。はあ。まあでも開かないもんな。釘が刺さってる、何か引っ掛けていたのかな。ほう。このバールがどこで使うか気になるよね。まだ開けてないとこあったっけな。とりあえずコーヒー、毒なんて入ってないだろうな。匂いは普通のコーヒーだし。フラグちょっと冷静にやろうか。バールあるなら窓からかち割って出るんだよ。ああ、それ思ったんだよね。窓をかち割るか、あ、さっきの釘か。そっかそっか。いや、コーヒーも気になるな。先にコーヒー飲んでいい？コーヒー飲んでみよう。ああ。飲んでも飲まなくても何も変わらないんだね。さっきと一緒だな。さっきからコーヒー何なんだろう。じゃあまあ、濃厚そうなところで、この釘を、抜いてみようか。穴を覗くどうか。覗いてみますか。来るよ。これは来るよ。これは来るからね。おぉ。ここの準備はできてたよ。ああ。ほう。バッドエンドか。右目の奥が熱い。一体何が起きたんだ。痛い。彼女が部屋に入る音が聞こえてくる。僕の胸元が何かを引き抜き、身元へ支えてきた。お前めっちゃ喋るじゃん。元気じゃん。あなたの叫び声も録音するね。
そう言ってゆっくりと僕の上に馬乗りになった彼女。カチリと録音ボタンの音が鳴る。涙で歪んだ左上で見上げた彼女の手には銀のスプーンが握られている。猫が好きなやつね。次に起こることを考える間もなく口をねちゃりと、というここまで聞いたこともない心地の悪い音が直接頭に響いた。そして僕はバッドエンディング録音された悲鳴。おお、イベント消化率 75% 結果シェアしますか。え、これ最初から？